やっていきたいと思います。さあ残り2ステージですね。もしかしたら時間余るかもしれないです。おっと真ん中入れなかった。時間余ったらいいねランキングの上位でも見ようかな。刷新されてからすげえ楽しいもんね、いいねランキング全部楽しいもんな。いやー簡単なやつから難しいやつまですっげえ楽しいのな。おすすめおすすめ、ぜひ皆さんもプレイしてみてください。こうかな。で先にスピーが右に落ちまして、でベルトコンビアで運ばれてジャンプ右に乗る。おビョンビョンビョンで乗って移動されて、でこれが落ちてくるね。で踏めるね。OK でゴーこれ相当長いぞ。これ全部来るんだな多分。おー勝負か。あ待って今キノコ危ねえ、ギリギリセーフ。もう一個多分落ちてくるでしょ。危ねえ、うわっ同じミスはしないぜ。ここで戦って、あでもな向こうで戦った方がいい。あこれキノコ一個出しとこうぜ。いやでもコクッパとの勝負だったらもう全然問題ないわな思った。この辺で戦っては大丈夫だ。むしろキノコは取っちゃった方がいいな。早い段階で。こっちで回収できるようにした方が良さそうだ。コクッパ落ち。取っとく。オッケー。アイゴー。あ、これは食らうな。絶対食らうな。だな。で、チュー。キノコも確保できないですね。これ、P スイッチ持ってく？スーパーマリオワールドの、まあ、ヨッシーは、壁をこう、すり抜けてね、ベロで回収できるんだよね。壁すり抜け攻撃ができるんだよな。あ、これまずったな。落ちちゃうな。OK! 危ね危ね。いや、こうでいいんだよね。この辺取っちゃってバーをね吐き出してこうだ。 OK。 うわー反応しなきゃいけないのかな。乗ってって大丈夫なのかな。あのコインは取るんだろうな。あこれ勝手に取ってくれますね。 OKOK。 うーんこれも普通に降りれそうですね。 OK。 よーキノコなんもなし。さあそろそろクッパとの勝負じゃない。なんかあるぞん。違う、ヨッシーは捨てなさいってことなんだ。つらヨッシーと一緒に行きたかったよ。お中間 RU ヨッシールイン違うランだランだ走れだ。行きまーす。ドン、ドン。おー、ほんとだ。おー、一応、走ってる。走ってます。ストップ？嘘！そんな。一応、キノコ取ってくか。いざいざ。ゴーゴー。別にここ走んなくても大丈夫そうだね。でもね、あの青ドクロ乗るんだよな。乗るんだよな。ここだ。 OK。 あ大丈夫だ。うわうわ OK。 うおこれ気づかないでしょ普通に。でも乗ってて大丈夫そうだね。この投稿主さんの性格がなんとなく大丈夫そう。うん。そうですね。ちゃんと作られてる感じですね。大丈夫そうだ。引っ掛けて殺そうとはしないタイプだね。OK! スターか。はい。
あ、しまった。結構むずいよな、これな。でっかいと。はい。これでっかいとかなりきついんじゃない？は。こう。は。よし。一旦待ちですね、これはね。下落ちちゃって大丈夫なのかな？オッケー。ラーン！ラン、ラン、ラン。オッケー。飛べ！いけ！オッケー。うーっつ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 。あぶね。お、なるほど。上に行って、いろいろ取れますよってことですね。じゃあこれで。ついでにこれも取ろう。おらおらよ。いいよ。あ、え、これ。あ、そっか。しゃがめばいけるんだ。あ、あれ？羽って花ちゃん倒したっけな。倒せなかったような記憶があるんだけど。まあいいや。ガッチャン。いいね。コインが埋まってる部屋ってなんかいいよね。このコース長えな。ちょうどいい時間になりそう。おでっていう、かける2。あ、これチクチクいけるかも。ほら。いや、ワンパン？すげえ。あ、倒さなきゃいけないんだ。よし、あるからすげえ楽。オッケー。上に飛んで、ヨッシーと一緒にゴール。やったぜ。でも落ちた。これステージ15だったよね。おお、だいぶ時間取られた。でもいい挑戦になったな。さあラストコースですね。30系えぐられてからほとんど気えぐられずに済んだな。多分これも大丈夫でしょう。本当か？本当かな？いや、キノコくれるあたり、もういけるっしょ。キノコくれたらいける。本当に？本当に？本当かな？ほ。ほ、うん。うわぁ！ほっほぉ。いいねぇ、キノコくれるあたりね。はい。これは？1アップ。あ、上になんかある。ファイル、いただきました。これはもう勝ちモンスター。上からいきます。お、これは降りるよ、信じるよ。オッケー。ハンマーの投げてこないブロスなど、ただのただのただの言葉が出てこない。イエーイ、クリアー。あれ、ハンマーブロスは何なんだろう。あれも亀かな。まあでも甲羅つけてるし、やっぱ亀なんだろうな。いやー、マリオ、よくここまで来てくれました。本当にありがとう。あ、このピーチ背低い。よーし、お疲れ様でした。難しかったコースは、回転ジャンプで飛べマリオですね。あれおすすめです。難しかったけど楽しかったです。コース自体は短いんで、ぜひぜひ。いやー、また今回もいいコースに会いましたね。じゃあ今回はこれで終わりかな。ちょっと短めな気もするけど、今回はこれで終わっちゃいましょう。誰？あ、スターフォックスわかる。でも、スリッピーと、めっちゃ滑るカエルなのかな。じゃあ今回はこれで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。すげえ！すげえ！マシンみたいになってる。おー、これはすげえわー。